今回のワンピースで誰の役？モンキー・ディ・ルフィ役をやりました田中真由美です。まあ絶対ゾロ役だと思います。中井和也です。できればナミ役をやりたいと思っております岡村明美です。はい、ウソップ役が来て本当に安心しました。山口勝平です。三次役だよね。そうです。はい、をやりましたタズ、間違えました。違うよ。平田博明です。違うわ。みんなボケてんのか。今日は5人でね、シーンを見ながら、このシリーズのネットフリックスのシリーズのワンピースを見ながら、ちょっとねクロストークで語っていきたいと思いますよ。思い出のシーンをよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。海賊だ！海賊が来たぞ！海賊が攻めてきた！海賊だ！海賊だ！大砲の準備！扉を閉めろ！いい加減口を閉じろこのバカたれ。大丈夫、海賊は俺が止めるんだ。でも鼻がないことに俺言われるまで気がつかなかったんですよ。いやなくはないけれども。いや鼻が長くないことね。鼻はあるよね。海賊なんていない。もう何年も見とらん。いや海賊は絶対来る。すぐにでも来る。でも大丈夫、このキャプテンウソップが守ってやるさ。いつまでバカやってるつもりだウソップ。情けないやつめ。海賊が来たぞ！海賊だ！海賊が来たぞ！海賊だ！なんと一番最初にキャラのすり合わせみたいなのはちょっと小田先生が立ち会った中でやらせてもらって、アニメよりもこう落ち着いた感じでやってくださいっていう、オーダーがあったんで、よりその人間味を出すって言うと変だけど、やっぱり漫画とは違う向こうのね役者さんの呼吸に合わせるっていう作業だったんで、やっぱアニメとはまたちょっと違う吹き替えにはなりましたね。そうですよね。そういう意味ではやっぱ最初は緊張しました。アニメでは大丈夫だけどこの実写のウソップに果たして合うのか俺みたいな。それみんな思ってたろうね。思った。難しいと思った。難しいですよね。でもなんかジェイコブさんがすごい動きとか表情がめちゃめちゃアニメのウソップっぽくて、ウソップっぽい。これはもう本当に見てるんだなっていうのがはっきり伝わりますよね。なんかすごいやっぱり回を追うごとにやりやすくなるっていう。でもなんかそれぐらいもう最初からもう完璧にウソップでしたね。鼻ないのにね、あるように感じてるもんね。そうなんですよ。だから花はあるっちゅう。花はある。モンキー・ディ・ルフィ。海軍がこんな小物一匹捕らえるのに俺を使わすとは驚きだ。ミホークかっこいい。みんなかっこいいよね。かっこいい。ああいう感じのひげとか着てる服とかもそうなんですけど、ワンピースの世界のまんまって普通にこういうリアルな人たちだったらちょっとどうなのかなって思ってたんですけど、すごくいいですよね。ミホークだって。ミホークだって思いますし、で作りすぎてないのがなんかリアルに感じる。本当に生きてる人なんだっていう。生きてる人なんだなって思いますよね。ミホークがすごい小さい刀でゾロの刀を受け止めてるところが違和感がないっていうか、そうなんですよ。すごいなっていう。俺は二度と負けねえ。あいつに勝って大剣豪になる日までもう二度と負けねえから。ここのラストは皆さんこういう結末になるっていうのはご存知だと思いますけど、モンカルか海賊王っていうのをここでは言わないんですよね。このシーンではこのセリフはここまでってなってて、で後にオリジナルのシーンがあってそこで言うんですよ。それが僕なんかすごく意味があるって。ゾロがこう仲間になっていく上で戦いがあって負けちゃってジタバタしてる中で言うっていうんじゃなしに、ワンクッションあってこのセリフを言うんだっていうのがすごく僕は染みて、これはうまいアレンジがしてあるなっていうふうに思ったので。漫画だとさやっぱりすごく傷ついててもさ割とあっさり治っちゃって次行っちゃうじゃない。でも
ゾロのその傷ついたシーンって結構きちんと、あって、あ、こんだけ死の淵をさまよったんだなっていうのが分かったのがなんかすごく良かったな。これ見て切り傷に魚の皮貼る人増えるんじゃないのかな。これからこれからね。流行っちゃう？本当だ。あらあら。かもしれない。もしかしたらお医者さんもそれ魚の皮不足だよ。これからね。これのせいでね。風邪ひくなよ。じゃあなじじい。今日までずっとこのクソレストランで厄介になった。これ泣いちゃうんだよな。笑っちゃいけないけど、なんかすごいよね、メンバーの再現度が。全然なんか違和感ない、リアルじゃないんじゃんって。かえっておしゃれなおじさんに見えて。そうなんですよ。本当そうなんですよ。命を救われた。長い間クソお世話になりました。ご恩は一生忘れません。ここまあ泣いたね。見ちゃうね。サンジ君かっこいい。カッペ失礼なこと言ってたな。何を？実写見てサンジって2枚目だったんだ。ついつい忘れがちになりますよね。本当ですよね。毎週スタジオで2枚目に会ってなかったか君は。ね。ねじゃない。なんでだろうね。最近ね、ほらメロリーンの方しか。そう鼻血出してる人だからね。最初こんなかっこよかったんだなっていうか。ね、かっこいいサンジ君。クソお世話になりましたの時に、土下座しないのはやっぱり世界的にそういう文化がないからなのかな。サンジの唯一の名シーンってあそこだからさ。唯一って自分で言っちゃダメ。自分で言っちゃってんじゃん。唯一って言っちゃダメ。これは言っていいことか悪いことか考えずに言うけど、台本もらった時にここのセリフ2パターンぐらいあって、役がねあったね。翻訳家の方もディレクターも悩んでんのかなっていう感じで、外側やっぱり口にパク合わせるのは基本じゃない。土下座はないけどクソお世話になりましたは言っとかないと唯一のシーンがなくなってしまうかなと思ってここの尺だったら入れられるかななんとかってね、一緒にディレクターと相談しながら、でも上から目線でクソお世話になりましたっていうのはどう成立するかなと思ったけど、タズさんがとってもいい芝居してるから、表情がね、2枚目だし、悪かったな2枚目じゃなくて。そしてね、こうちゃんとサンジが見えるように、その前にガープがあそこ壊してくれてるんです。そのために攻撃でね、そのためにじゃないけどね。ガープのおかげなんだ。どこ？こっちが？こっち？あ、ここ？分かったっていう感じ。ガープにお礼言っとかなきゃいけない。おかげでよく見える。あれなかったらね、こう顔にかかるみたいなね。嫌だろうな。ここら辺にここクソお世話になりましたって顔が見えない、顔が見えない。ルフィ、助けて。原作通りの本当にね、再現度がすごかったよね。ね、羨ましかった。だから、はい、絵を見ているような、もうネットフリックスさんの方だとこうギュッとされてるけれども、唯一の味方の源さんや野次子がこっちではそうではなかったり知らなかったりとか、あと連れて行かれて強引にっていうのではなく、自ら選んで子供の時に決意してわざわざそこに行くという、なんかより一層精神的には辛い方に行ってるような気がして、なんかずっとやっぱりナミがみんなと壁作ってるもんね。壁作ってます、本当に。ただやっぱなんだろうな、
ちょっとみんなと一緒に笑ったりするシーンがあるじゃないですか、ここに来るまでに。そういうのでなんだかこうすごく胸が締め付けられるというかなんですかね、息遣いとか呼吸とかもすごくこう原作よりというかにエミリーちゃんがすごくしてくださってて、私としてはすごくこう一緒にやっていきやすかった。もうこういうお顔とかね、このね、この手の置き方とかね、ちゃんとすごい原作ちゃんと研究してくれてんだなって。当たり前だ。当たり前だ。当たり前だ。ルフィが当たり前だを3回言うのはこう大事なことだからかなと思って。その通り大事なことはね1回じゃダメね。そうですね。やはり大事なことは3回。大事なことは3回。そういうことでしたか。伝わりました。できれば2回目はちょっと語尾上げてほしかった。当たり前だ。当たり前だ。当たり前だ。自分で聞いて自問自答。当たり前だ。台無しだから。やめて台無しだから。そうか2回目は聞いたんだ。それで確認。当たり前だ。納得。名シーンですからね。これもすこごいな。れガトリングもすごいよね。すごいね。映像。漫画チックになるのかなと思ったら全然そうじゃなかったからね。アーロン魚の骨ついてるよみたいな感じのなんかもう本当に。でもこれさ抜いてもさ生えてくんだぜ。そうですね。羨ましいよね。大人なのにさ歯なくなっても永久歯なはずなのに出てくんだぜ。羨ましい。羨ましいっていうね。羨ましくない？羨ましいですね。僕はなんかこう漫画チックにガチャンとくるんじゃなしにニュキニキってくるところが生々しい感じがうわこうなるんだと思いましたけど羨ましいのかそうか。ここもすごかったね。これもねやっぱり絵とかアニメだとやったっていう爽快感がこう前提、それが先に来るんですけど、こうなると建物が壊れるってこうだよねっていう。そうですよね。本当に圧倒的な重量感。そうですね。この砂ぼこりみたいな。ちょっとこのアーロンパークが本当にちょっとなんか楽しそうなアトラクションみたいに見える。本当なんか遊園地できるんじゃね？ワンピースランド。アーロンパーク？ワンピースランドですよ。ワンピースランドですよ。ワンピースランド。どこに作る？どこがいいかね。でも全世界だから日本に限んなくてもいいから。できれば日本がいいな。遊びに行くのそう大変だから。そうね。日本先だね。日本先作ってから。何箇所作ろうとしてるの？いやだってこんだけ全世界にワンピースファンがいるんだからね。全世界にね。そうなんですよ。あとは細かいところ、でんでん虫、リアルでんでん虫。もうすでにね話題になってますけどね。ねちょっていう感じがね。主筋とは関係ありそうでなさそうなところにもちょいちょいワンピース散りばめられてるのが。そうだね。とってもほっとするというか、リアルになるとこうなるんだみたいな、そういうのも楽しみ。ちょっと細かいとこ見てほしいってあるね。随所にですよね。ワンピースはネットフリックスで配信中です。ぜひご覧ください。